さん、そんなにたくさんそれで。鶏ガラスープ作りながら、まずルーを揚げるね、形をきれいにする。で、揚げたら煮込みします。で、しまいます。トマトの卵炒め家庭料理。一人前からさ、そんなにたくさんそれで。
巻き踏んでるね。ただおにぎり。まず肉そぼろで卵。お客さんお酒飲まないって。21日まで。